今日はカレーライスを作ります。材料はトマトとソーセージと玉ねぎとポークチーズです。塩コショウで塩味を作ります。切った野菜を炒めます。オリーブオイルを入れます。怖いから。普通にお水入れちゃっていいの？おいし。次はカレーのルーを入れます。飛んだ。シエレナの作ったカレー。おいしい。次からおかわり。